第20回ヤングチャンピオンシップ見事勝利、菊池和樹ジョッキーです。おめでとうございます。ありがとうございます。大接戦の末の勝利でした。今の気持ちを。そうですね、勝つようには乗ったつもりなんですけど、本当に最後まで分からなかったです。流れがとっても速いように感じましたけど、いかがでしたか。はい、予想したより全然速くて、ババアも疑ったんですけど、もう考えないでもうペースに合わせていきました。そして昨日からのこの強い風、そのあたりレースの影響はどうだったんでしょうか。やっぱり乾いていて、もうババアも重たかったですし、それでもなんとかしのいでくれました。初コンビでしたけども、どのようなことを思っての騎乗でしたか。そうですね、まだ手探りというか、調教はやらせてもらってたんですけど、まだ特徴も分からなかったですし、レースも初めてだったんで、もうその時のもう感覚で乗りました。はい、降りてからの接戦、どのあたりで勝利を確信しましたか。いや、もう本当にギリギリまで分からないかったんで、本当銀のダイヤマンをもういたんで、本当にもう最後はもう記録でなんとかしました。平成30年の最後の開催、いい形で締めくくれたんでないでしょうか。そうですね、来年また頑張れる。はい、すみません。では最後にファンの皆さんにメッセージをお願いいたします。今年も番焼けば応援ありがとうございました。来年も本当に頑張りますので応援よろしくお願いします。おめでとうございました。菊池和樹ジョッキーでした。第20回ヤングチャンピオンシップ青のブラックで見事勝利、金田勇調教師にお話を伺います。おめでとうございました。ありがとうございます。今はどんなお気持ちですか。安心しました。レースはどのように見てましたか。4頭そこらの接戦にはなると思ったけども、大体抜け出せ、ちょっと恥じはぎですね。強敵ぞろいというところのレースでしたけれども、最後は素晴らしい戦いでしたね。割と後半は強いなと思ったので、菊池君頑張ってやってくれました。デビューからここまで、どのような思い、どのような形で成長してきたなというお感じですか。体重が乗ってくるたんびに力つけてきたので、いずれ大きな仕事できるんじゃないかな。間に合ってよかったかな。七日本賞は3着でした、はい、そのあたりここまでどんな感じで、調整など進めてきたんでしょうか。七日本のあたりからなんか展開感じてきましたね。今日はもう調整的にはよくできたという感じなんですか。ああ、今の調整も良かったですね。さあ、これからということになりますけれども、またイレネに向かってたと思いますが、はい、どのように成長してほしいというお考えですか。今度もうきっとマークされると思うので、その辺を今日のレースは似たようなレースができるように調整してきたなと思います。どんな馬になってほしいですか。そうですね、結構、これで急所もオープン馬がだんだん引退してきたんで、次の世代を主者の代表馬になってほしいですよね。はい、では最後にファンの皆さんにメッセージをお願いします。これからも青のブラックの応援よろしくお願いします。